以上。じゃあ誰やねん。いけるかな。あの子もいいな、あの子もいいな、頭の中でいいことしてる。あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？あの子でいいや、あの子でいいや、妥協大好きの無ハリセンボン。あなたはそれで満足ですか？叶いたいとは思いませんか？収めましょう妄想税。皆様の暮らしを豊かにするために叶えたい現実に今未来お買い物ぜ。あれしたい欲しがりも最大のその向こうへ。そう汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。 Yeah! 明日はきっといい日になるから。明日はきっと明日はきっと僕が世界の中心なので、あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？あなたのためのあなたのための愛しき性の優しい気分が満足ですか？中には喉声を荒げるバカもいるのです。収めましょう妄想税。皆様の暮らしを豊かにするために叶わないよ払わなきゃ。ほらしたいタイプを借り入れろ。ほらに海もんだ現実最大のその向こうへ。そう汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。君が願うことも君が思う人も君が憎む過去も思い通りだよ。君が欲しい顔も君が欲しい胸のダメだ約束だよ。収めましょう妄想税。我々の暮らしを豊かにするために叶えたいよ現実に今未来を買い戻せ。あれしたいタイプも欲しがりも最大のその向こうへ。叶わないよ腹当たって全部ライさあお嘘さ。どうもサンキュー真下もいいよ。この紙切れは僕のもんだ。そう汚い妄想は汚いお金で解決させましょう。ダメだこりゃ。途中が全くわからん。11.9 やってすごない？